コール、名前のコール。あの3連発が最後にとどめになって。寂しさだけを箸でつついて晩の食事も火の消えたよビールの泡に浮かび弾ける若い秘書との歌方の夢で四重の坂を登った妻は悲しい顔で見ても見抜く白熱マンション707は老人の部屋日の当たり涼湯のみが一つ子供のように澄み切った雨が時を見つめてただ笑ってる隣近所の鍵テレビの箱で息を潜める老婆の夢は体を離れてふるさとの山や川をさまよう長い話に合図中ってそしていつも